はい、どうも、たまです。今回なんですけども、今回は自分の思い通りの色を出すために必要なことということで解説していきたいと思います。最近は LINE でつながった美容師さんとお話しする機会がすごい増えてきて、そこでね、その美容師さんのお悩みとかをお聞きするんですけども、結構一番多い質問っていうのが、どうすれば自分の思い通りの色が出せるんですかっていう質問が結構多いです。そういうね、質問が多かったので、今回はね、そちらをちょっと解説していこうかなっていうふうに思います。オンカラーしたけど、思い通りにならなかった。レシピを見てやってみたけど全然違くなってしまった。そもそもどうやってやれば自分の思い通りの色を出すことができるのかなど、そういったことあると思います。やっぱ思い通りに選定できないとオンカラーで失敗してしまったり、今いるスタッフさんとかに教育できなかったりとか、結局なんとなくヘアカラーをしていますっていう状態になってしまいます。なんですけど、今回のこの動画を見ていただければ、自分の思い通りに薬剤選定できるやり方がわかりますので、ぜひ最後まで見てってください。他にもこのチャンネルではバレエ味、グラデーション、ハイライト、インナーカラーなどのデザインカラーの解説と、ヘアカラーに役立つ情報っていうのも配信してますので、ぜひ興味があればチャンネル登録よろしくお願いいたします。じゃあ今日もやっていきましょう。はい。ということで、まずステップ1からまず解説していこうかなと思うんですけど、ステップ1はまず明度ですね。明度。ここのステップでは薬剤選定でいうその色ができるかできないか判断する力を身につけることができます。で、この明度を細かくすると、今の髪の毛の状態は何レベルかっていうところと、このやりたい色は何レベルまで上げたら入るのか。この2つですね。この2つを知ることで、できるかできないかを判断できる力が身についていきます。まずこの髪の毛が何レベルなのかっていうことに関しては、ブリーチをした時だったりとかに見極める必要があります。で、どうやってこれは何レベルかなって見極めるようにするかっていうと、レベルスケールありますよね。レベルスケールをしっかり当ててみるっていうことが結構重要だったりします。特に最初の方は分からなかったりするので、これ今何レベルなんだろうなってなった時に、しっかりレベルスケールを横に置いて、髪の毛と見比べてみるっていうことがすごい重要になってきます。で、それを繰り返していくうちにだんだん体で、覚えてきます。で、ここですごい注意点なんですけど、ブリーチで見るときって薬剤がついてたりとか濡れてたりとかすると思うので、実際よくあるのが上がったなと思って流したら意外とあんま上がってなかったとか、そういったところってね結構あると思うんですよ。なので、そういったことがないように、髪の毛をねちゃんと引き出して光に透かしてみてあげるっていうのが結構重要だったりします。特に青いブリーチっていうのは薬がついてる状態で見た時に結構ね白っぽく抜けてるように見えるんですね。なんでそこに騙されないように自分の目で見極めるっていうのがすごい重要なので、ピーって透かすと中にね抜けてるか抜けてないかっていうのが結構見えるようになるので、透かしてみるっていうのがすごい大事になってきます。これをね意識してもらうだけでも結構ね自分が何レベルで流してたのかとか、ここら辺までいったら何レベル、このレベルぐらいまでいってるだろうなとか結構分かるようになってくるので、そこね結構ポイントなので、しっかりまず明度をね見極めていただくっていうのがめちゃくちゃ大事です。で、次にこの色はどのぐらいのレベルで色入るかなとかっていう見極める力ですね。やりたい色に対してどのぐらい明度が必要なのかを考えてください。大まかな目安ですが、15レベルとか16レベルだったらベージュとか赤系、普通の濃いめのね赤系とかはしっかり入るかなっていうふうに思います。17から18レベルとかだと、ミルクティーだったり、グレージュとか、シルバーとか、ラベンダーとか、その辺ですね、しっかり入るかなっていうふうに僕は思います。で、19レベルとかになってくると、ホワイト系ですね。ホワイトピンク、ホワイトラベンダーとか、ホワイト系の色っていうのが出るかなっていうふうに思います。これは僕の中での目安なので、自分の中でこのレベルまでいったら、このぐらいの色出せるなっていうのを決めておくっていうのが結構大事ですね。こっち系の色はこのレベル、こっち系の色はこのレベルっていうデータを自分の中に取り込んでいくっていうのがすごい重要です。本当はね、明度もっと上げなきゃいけないのに、明度が足りないで理想の色にならなかったとか、
かっていうふうに起きてしまうので、ステップ1の明度では明度が何なのかっていうのを見極めてください。ここの部分をまとめると、ブリーチしている髪の毛は何レベルなのかっていうのと、お客様がやりたい色は何レベル必要なのか、ここ2つだけ、シンプルに2つだけ意識してやってみてください。そうすると、このぐらい必要なんだからもっと上げないととか、このお客さんはこんなに明るくしなくてもいいなとか、そういったところがね、分かってくると思うので、ステップ1、まずはここをしっかり見極めてください。なので、ステップ1では、この明度がやりたい色をできるかできないか判断する基準になってきます。で、次、ステップ2ですね。ステップ2は無彩色化ってやつですね。で、ステップ2ではヘアカラーをこの後選定しやすいように、髪の毛を無彩色化にする力を身につけていきます。で、髪の毛を無彩色にするっていうことは何が必要かっていうと、皆さんご存知、補色ですね。こんな感じですね。無彩色化するっていうことは、つまりこういうことです。で、この真ん中の図が補色と言われているものです。補色というのは色味を打ち消してくれる色ですね。で、打ち消すってどういうことかっていうと、つまりこういう風な無彩色化にしてくれるってことなんですね。で、明るさ別で打ち消す色っていうのが変わってくるんですけど、基本的には青だったりとか、青紫、紫、赤紫、赤みたいな感じのものがあって、それを明度に合わせて使っていくっていうのがすごい重要になってきます。で、明度をしっかりですね、最初のステップ1で明度を判断して、このステップ2ではどの補色を選べばいいかっていうところをここでは見ていくっていうのがすごい重要です。ステップ1と2もつながっているので、ステップ1でしっかり判断して、ステップ2ではその明度に対してどの補色を入れたらいいのか。大まかに言うとこんな感じでね、目安としてあるんですけど、で基本的に補色を使えるのは僕の中では、青ぐらいから使うかなっていう感じなので、あくまでイメージにはなるんですけど、こういう感じで使っていただけるといいかなっていうふうに思います。この、補色の明度と明るさの関係ってあるんですけど、こちらの資料をね、僕の公式 LINE に友達追加してもらって、補色ってね、ひらがなで打ってもらうと、この資料もプレゼントしてますので、ぜひね、皆さんこの資料を見て補色がね、わかんない方は、練習のね、糧にしてもらえればいいかなと思いますので、ぜひ皆さんどしどしプレゼント受け取ってください。はい。ということで、明度補色がコントロールできるようになってきたら、今度はステップ3。ここはシンプルなんですけど、ここのステップ3で初めて思った通りの色にするための力がつきます。それは何かっていうと、薬剤選定ですね。このステップ3最後に薬剤選定が出てきます。なんでかっていうと、ステップ1が明度、ステップ2が補色。これができるようになってくると、明度が判断できて、それに対応した補色で髪の毛を無彩色化することができます。そしたらどうしたらいいかっていうと、あとはシンプルにやりたい色を乗せるだけでいいんです。めちゃくちゃシンプルじゃないですか。明度を判断して、ここに対して補色を考えて、それでね、無彩色化をして、その後、しっかりね、やりたい色を乗せてあげるっていう形です。補色とね、薬剤選定は混ぜて入れるんですけど、考え方としてはこうやってね、別々で分けてあげると、このシンプルのね、3ステップでできてしまいます。今度、このステップ3では、やりたい色を乗せてあげるだけですね。でね、こういうふうに言うと、いやいや、そんなやりたい色ってね、なかなかそんなこと言っても思い通りにならないよとか、そんなこと言ってるけど、そんなの知ってるよ。そんなんでも思った通りにならないんだよっていう声も結構ね、あると思うんですけど、じゃあなんでその思った通りにならないのかっていうと、それはもう一つしかないです。それは、その薬剤がどんな色になるかを把握してないからですね。これが把握してないから目的のやりたい色にならないんですよね。だからしっかりこの薬剤がどんな色なのかっていうのを知る必要がやっぱあるってことですね。シンプルにはできるんですけど、やっぱりその自分の中で毎回僕は言ってますが、検証していくってことがめちゃくちゃ重要なんですね。なので、この色はどんな色なのかなとか、この色はどんな色だろうとか、そういうふうにやってあげることで、どんどん自分の中にそのね、薬剤の薬の色の出方のデータが溜まっていくので、それをしてあげることで、それが目的の色になってる。自分が思った通りの色っていうのは、やっぱ自分が知らないと出てこないわけなので、そこをね、やるかやらないか、ただそれだけだと思いますので、ぜひね、皆さん、薬剤選定をする上で、このね、一つ一つの薬剤がどんな色なのか、カラーチャートは信用できません。なので、自分で調べる、自分で色出ししてみるっていうのが、結構重要になってくるので、本当ね、そこを皆さん、そこをやらないで色が出ないとか、そういうのじゃなくて、まず自分でしっかりその色を出してみることがすごい大事です。で、やり方も、この間ね、動画で出してますので、こちらでね、
出してますんで、こういう感じでね、やってあげれば、どんどん自分の中にね、データが溜まってって、やりたい色が出せるようになってきます。これをしなければ何も始まらないぐらいに思ってください。検証しないと何の疑問も生まれないですし、ただただそのままなんとなくで終わってしまいますので、検証することによって自分の中でなんでだろうっていう疑問が湧くと思いますので、そうなってきたらもうそれがもう成長の証ですよね。なのでまず検証して、なんでこれを出そうと思って出ないんだろうとか、この色はこういう色なんだとか、そういうのを知ることから絶対皆さん始めてください。結構ねちょっと熱くなっちゃいましたけど、まとめるとステップ1で明度を見て判断する力、ステップ2で補色を使って髪の毛を無彩色する力、ステップ3でやりたい色を出すための力。もうシンプルにこの3つだけですね。ヘアカラーの失敗の原因っていうのはこの3つのどれかなんで、明度が違うのか、補色が違うのか、目的の色の選定がそもそも間違ってるのか、この3つしかないんで、ここをね1つずつレベルを上げていけば自分のね思った通りの色が出せるようになってきますので、まずはその第一歩として検証していく。これがめちゃくちゃ大事です。なので皆さんもぜひやってみてください。はい、ということでね、今回は思い通りの色が出せるようになるためのステップ3ということでね、解説させていただきました。この動画見ただけじゃ正直うまくならないんで、しっかりね、この動画を見ながらでもいいんで、しっかりこうステップを踏んでやっていってください。まず明度を判断。補色で薬剤選定の色を出してみる、しっかり皆さんやってみてください。で、そうは言ってもどうやって薬剤選定したらいいかわからないとか、そういう方もいらっしゃると思いますので、一応タナチャンネル公式 LINE を友達追加してもらうと、絶対に教えたくない薬剤選定っていうのと、誰でもできるブリーチコントロールっていうのと、今すぐ使える厳選レシピ5選っていうのをプレゼント一緒にしてますので、ぜひね皆さんそれを見て薬剤選定検証だったり、そういったところをね役に立ててもらえたらなっていうふうに思います。あとね、補色って入れるのも忘れないようにしてみてください。で、あとね、今日のね動画がね、ためになるなとか、参考になったなって思う方はチャンネル登録と高評価ぜひよろしくお願いいたします。あとね、他の SNS でライブとかもしてますので、ぜひね、そこにも参加してもらえたら嬉しいなと思います。今日もありがとうございました。